分解できる。分解しよう。よし。あー、ここ分解したら結合わかんなくなった。その子どうしたんや。ここ分解したら結合の仕方わかんなくなっちゃって。うわ、そこ特別分解でしかせんとこやろ。なんで分解したんや。ちょっと貸してみろ。うわ、これ折れてもわからんぞ。あ、俺やってみるわ。ほんまっすか。なんとかなりそうですか？いや、やってみないとちょっとわかんないけど、あ、いけたんじゃないこれ。うわ、よかった。俺、天才じゃね？武器かいけるんじゃね？いや、調子に乗るなー。